冷凍玉ねぎの特徴を生かした。いろんな具材をね普通入れるんだけど、うん、もう入れない。玉ねぎメインの、うん、玉ねぎの旨味を味わうキーマカレー。うわー、なんか興味津々。最高。で、油を使わないの。そう炒める油を。冷凍玉ねぎちゃん。冷凍玉ねぎちゃん。普通の玉ねぎの音じゃないね。うんうん、正真正銘に丸ごとキンキン冷凍ちゃんです。はい、玉ね。はい。はい。これシュルシュル向けます。シュルって向ける。ほら。涙は出ないし、臭くないし。もう本当最高。すごい。さあ今切ったね。うん。冷凍玉ねぎちゃん。はい。フライパンに入れます。はい。火ついてないです。うん。油も入ってませんよ。うんうんうん。ここで初めて火にかけます。はい。結構中強火ぐらいです。慌てないでもう最後の方は弱火にしてね。ちょっと近づけようかな。ほら、トロトロなの分かりますか？ニンニクのみじん切りをこのタイミングで入れます。はい、最初から玉ねぎと入れるとね、焦げる場合があるから、このタイミングで今日は入れますよ。入れないですよね。はい。で、混ぜました。じゃん。じゃあ、合いびき肉ですよ。で、あんまりここで弱火で炒めると、お肉の臭みが出てきちゃうから、まあ中火ぐらいかな。中火ぐらいになってますね。ある程度こうほぐして色が変わってきたら、ちょっとひき肉を焼き付けたいんです。はいはい。そうすることによってお肉の旨味がまた増します。ずっと混ぜてると、なんていうの、お肉が焦げることによって美味しいじゃない、お肉って。そのタイミングを見失うわけ。音も聞こえますよね。自分の油でひき肉が香ばしく焼けているっていう状態です。これ大事ですね。そうなんです、大事。1、2分はこうほったらかしにしてください。はい。そしたら今度は逆も、ほら、玉ねぎもいい色。ほら。わかりますか？じゃあ両面焼き付けました。はい。そしたらカレーパウダーを入れます。はい。カレーの香りを立たせるように全体に混ぜ合わせていきます。はい。で、今日はここにちょっとせっかく冷凍玉ねぎを使ったもんだから、仲良しのこの子を入れたいと思います。だから洗わずに冷凍するから、ここでね、もうでもちょっと見て、また何度も言うよ。見てください。これちょっと水につけただけでもうこれですよ。何度でも言うよ。簡単に取れるよって。また火につければいいんですよね、ここで。そうよ。はい。トマトがどんどんこう、もう崩れていくと、ちょうど水分として、水分と旨味として出てくれるから、いいですよ。あとはこれ水を入れて煮込んで最後仕上げの味付けで完成になります。はい、トマトからも水分が出るのであんまりたくさん入れないです。ちょっとひたひたぐらいかな。ほらこのぐらい。はい、でこのまま蓋をしてトマトがなくなるまで煮込んでいきます。蓋をします。今5、6分煮たところです。どうなってるかちょっと見てみましょうか。中弱火ぐらいかな。さっきのトマトちゃんを潰していきます。これもまたね水分になるから、水分の調整はトマトを潰した後にやってくださいね。で仕上げにまだ味付けはしてないですね。塩、醤油、コクが出るんだよね。そして全体を混ぜます。すごいコクがあるでしょ。めちゃくちゃコクがあります。もう玉ねぎの効果。これがコクかと思いました。私が今日使ったカレーパウダーはこれね。結構私好きなんだけど、こういうあるじゃん、瓶に売ってある。種類によって辛さが違ったり甘みが違ったりするので、自分好みのねカレー粉を探してくださいね。今塩とお醤油を入れました。ちょっとこう1、2分ぐつぐつ煮込んで完成になります。はい。